ちは、あわです。今回は加藤とトミックス、同じ系列の車両を比較してみたいと思います。比較するのは153系新快速幸運天台の6両セットです。加藤製は2004年発売、トミックス製は2020年発売です。発売時期だけ見れば造形や塗装に大きな差がありそうですが、実際に並べて比較してみましょう。上がトミックスのクハ153の500、下が加藤のクハ153の500です。パッと見でわかるのがブルーライナーの帯色の違いですね。153系や113系のブルーライナーは青22号帯用特色です。103系スカイブルーなどの青22号より若干濃い色味が特徴です。並べてみるとトミックスの帯色は少し明るい色合いですね。窓の大きさは加藤製がわずかに大きいですね。運転席窓の幅、客席窓の高さにわずかな差があります。それにしても帯色の違いが目立ちすぎていますよね。次に床下機器ですが大きく異なっています。こちらは実車の写真などを確認するとトミックス製が実車に近いですね。次は正面を比較してみましょう。パッと見はそれほど大きな差はありませんね。先頭貫通扉内の列車番号の有無、運転席内の壁色の表現の差があります。この運転席内部の造形ではトミックス製の出来がいいですよね。ジャンパ線はトミックス製は別パーツで再現されています。床下を比較してみましょう。もう機器の配置が全く異なります。こちらは先ほど触れたようにトミックス製が実車に近いようです。個人的には深くこだわらない点なので気になりません。一番大きな差は屋根上にあります。右側がトミックス製でクーラー、ベンチレーターが別パーツです。それに対して加藤製はベンチレーターが屋根と一体成形です。旧仕様の加藤製の湘南顔車両標準の残念な仕様ですね。これが嫌で長い間加藤製の湘南顔を避けていました。ただ実際に走らせてみるとそこまで気にならないなぁと感じて、すでに入線済みの457系のように購入して整備しています。では帯色の違いについてもう一点比較してみましょう。トミックスの113系2000番台の阪和線快速色を並べてみます。113系の帯色は加藤の153系と近い若干濃い青22号です。こうやって並べてみるとトミックスの153系の帯色が明るいですね。トミックス同士の並びでもこの色の違いです。帯の色の再現度では個人的には加藤の153系、トミックスの113系が実車に近いように感じますね。次はモハ153を見てみましょう。上がトミックス、下が加藤です。クハと異なり、こちらは床下機器の並びがほぼ同じですね。機器の細かい造形の違いはあります。この点は差がほぼ皆無と言っていいのではないでしょうか。モハ152も床下機器はほぼ同じ並びですね。クハだけがなぜか床下機器が大きく異なっていることになります。帯色と屋根以外では加藤とトミックスの大きな違いが分かりませんね。次は動力の差を比較してみましょう。左がトミックス、右が加藤です。電圧を上げていくと加藤側の室内灯が点灯、
藤の上点灯は問題なしですね。トミックス側は室内灯未装備です。初動の電圧はトミックスに軍配が上がりました。遅れて加藤側が始動。単純に製造時期のモーター性能の差ですね。同じくらいの速度で走らせてみました。左側が加藤、右側がトミックスの電圧です。加藤側が若干高めですね。次はライトの差を比較してみます。奥が加藤、手前がトミックスです。加藤製ライトユニットはこの時期のものは電球ですね。トミックス製は最新ロットということもあり LED です。若干加藤側のライトが黄色みが強いのがわかるかと思います。大きな違いは行き先方向幕のバックライトの有無です。トミックスの車両にはバックライトが入っています。テールライトは若干加藤側が暗い印象がありますね。ヘッドライトとともにライトに関しては大きな差は感じませんね。次はカプラーの差を見ていきます。6両つないで入線させました。こちらは TN カプラーのトミックスの圧勝が分かりきっていますね。先頭を揃えた状態で編成長の差を見ていきましょう。運転席分くらいの差が出ました。では走行させてみましょう。今回は製造年が離れている加藤とトミックスの車両比較をしてみました。動力やライトの時代を感じる差や屋根上の造形の差が目立ちますね。走らせてみると気にならない差で、古い加藤製もいい出来だと感じました。模型に関する動画を投稿していますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。